伊豆市町は、かつて、兵庫県北東部の伊豆市郡に存在した町。2005年4月1日、豊岡市、木の崎町、竹野町、日高町、担当町と合併し、新、豊岡市が成立したため消滅した。現在は、豊岡市の6地区の一つ、伊豆市で、伊豆市所が管轄する。地区内各町の町名には、伊豆市町の干渉がつく。旧伊豆市藩の城下町。 現在も残る風情のある町並みは、田島の小京都と呼ばれている。荒木、壱岐、伊豆、伊里佐、上野、魚屋、内町、大谷、奥、小野、奥山、鍛冶屋、片間、上村、河原、桐野、口尾野、暮れ坂、小人、材木、島、下屋、大衣装、直ち、谷山、坪井、坪口、鉄砲、寺坂、寺町、寺町東条、鳥居、 中野、中村、長砂、袴京、馬場、日野辺、平田、広原、福井、福住、福見、西県、本町、町分、松江田、丸中、三木、宮内、水上、森、八木、八すら、柳、百合、宵田、江の君、和や。合併後は官省に伊豆市長がつく。平成の大合併前。 兵庫県京都府町内を鉄道路線は通っていない。鉄道を利用する場合の最寄り駅は JR 西日本山陰本線洋貨駅、高原駅及び豊海駅など。廃線となった鉄道1929年から1944年には伊豆市鉄道が山陰本線高原駅から伊豆市市街までの1 1 2トルを結んでいた。伊豆市城跡と 稲荷神社山道立空路と伊豆市城下町。ありがとうございます。